皆さんこんにちは、 FM 新潟ライフイズウィンターワンダーランドパーソナリティの上村智世です。今日は会社にいます。なんか変な感じさあ、今シーズンですね、私こちらの JVC の 4K エブリオ R でもう本当にいろんな映像を撮ったんですけどね、まあこれまでの動画見てもらうと分かると思うんですけど、いろんな機能もたくさんありましたよね。だからやっぱり 4K なんですっごく綺麗なんですけれども、やっぱり動画だけじゃなくて静止画、そして写真としても残しておきたいですよね。ということで今日は写真にするというテーマでお届けしたいと思います。やり方はとっても簡単なんです。自分のパソコンで動画から切り出した静止画をプリントアウトするだけ。 4K 画質の映像だから静止画にしても800万画素以上の高画質なんですよね。まあ今までだとデジカメなど決定的瞬間撮るの難しかったと思うんですけど、動画でずっと撮影しているからその瞬間を選んで切り出せるんですよね。だからこうカメラだと逆にね、撮り逃してしまうシーンもその瞬間もしっかりと残すことができるんですね。しかも高画質な静止画です。で、撮影しっぱなしで欲しい瞬間は後から自由に切り出せるというところはとても楽ちんですごいですよね。もうこの1台さえあればデジカメをさらに持つこともなく思い出を写真でも残せるというわけなんです。おお、もう見てくださいよ、結構いい感じに撮れてますよ。いや今シーズンね、ほんとなんかこうやって見るといろんなところ行っていろんな食べてるね、大福食べてますねいやいろんなとこ行ったな。やっぱりこう動画で見るのもいいですけど、こうやって写真として残すのも本当にいいですよね。家族とか本当お友達とかそういった方との思い出をアルバムに残せるっていうのもこの 4K ブリオ R のいいところなのかななんて思います。まあ冬はもう終わってしまいましたけれども、これから春夏秋とまだまだアウトドアも楽しめるシーズンです。なのでぜひこの動画をご覧になっている皆さんも JVC エブリオ R でぜひこれからのシーズンも楽しい思い出いっぱい撮ってください。